What's up, everyone? Welcome and thanks for coming by. My name is Rainy and I'm your host. Hey guys, Rainy 先生です。Rainy 先生の英会話では、留学前に必要な英会話、旅行前に必要な英会話、そして留学中に必要な英会話を Rainy 先生の経験に基づいて皆さんにシェアしている番組です。それでは早速今日も始めていきましょう。Are you guys ready? I'm ready. Let's begin.さあ、これまでに皆さんは飛行機にも一人で乗れ、税関も一人で通ることができ、ホテルのチェックイン、チェックアウトも、そしてホテルで起こった問題も対処し、ホストファミリーと楽しい時を経て学校生活をスタートさせたというシチュエーションです。これまでの一連の流れをレイニー先生の経験に基づいて、この1から100なんちゃらまでのエピソードでお届けしていますので、ぜひ、チェックしてみてくださいね。そもそももうすぐ留学前の生徒さんたちはサマースクールが始まる頃ですので、自己紹介だったりとか、ホストファミリーの家に着いたりだったりとか、税関を通るとき、飛行機の中もそうですけれども、そういったエピソードをすごく参考にしてもらえれば絶対に使えると思いますので、さあ今日は Will you do me a favor?これすっごくよく使うフレーズなんですけれども、お願いしたいんだけどいい?っていうフレーズです。Favor とはそもそも親切な行為という意味であるんですけれども、もう Will you do me a favor? これ聞かれたら、あ、何か頼まれてるんだと。で、大抵そういう聞き方をされるんですよ。要は何々してほしいんだけどいい?というよりかは、あの、頼み事があるんだけどいい?って言って、こっちが Yes って言った後で、実はこうなんだけどっていう、なかなかあの Yes とは言いにくいことも言ってきたりします。簡単に考えられる一般的なコンバセーションとしては Will you do me a favor? って聞いてくる人がいて、答える側は Sure! そしたら、まあ、Can I use your phone? 電話使っていい?で、それが良ければ答える側も Sure! Go ahead! No problem! みたいな形で言えると思います。今日は Yes バージョンと No バージョンのコンバセーションの練習をしてみたいと思います。まずは Please repeat after me. Will you do me a favor?Excellent. Very good. そして、今日はじゃあ2つの質問、これもリピート練習してみましょう。 Can I use your computer? はい、いいです。そしてこれ実際にレイニー先生もルームメイトによく聞かれたんですけれども、 Can I borrow your clothes? Repeat.人に洋服を貸すことってあんまりしないかなとも思うんですけれども、こう一緒の部屋をシェアしていると、結構そういうこともあったりします。で、最初の方は本当にノーって言えなくて、嫌な気持ちはあっても、もうイエスって言ってしまってたことは多かったんですよ。まあ最初は仕方ないかなと。ただ、何を言っているかだけはちゃんと理解していないと、よくわからないことに対して Yes と言わないように気をつけてほしいなと思います。で、それに対してあ、いいよっていうのだったら Go ahead とか Sure とか No problem と言えますけれども、断るときってどんなときでも難しいですよね。おすすめとしては I'm sorry, I don't feel comfortable。 それでは早速コンバセーションしてみましょう。 Here we goWill you do me a favor? Can I use your phone? Will you do me a favor? Can I borrow your shoes? Okay, それでは今度は皆さんの番です。Your turn. Here we go. Sure. Oh yeah, no problem.Sure. I'm sorry. I don't feel comfortable with it. そう、せっかくなので今日はレニー先生が留学時代に経験したびっくりエピソードをここでシェアしたいと思います。レニー先生10年生から留学していたんですけれども、その最初の1年目は同じルームをルームシェアしていたんですね、ルームメイトと。で、1つの部屋にベッドが2つあって机が2つあってという状態で、もう全てがプライバシーなどほとんどない感じなんですけれども、結構ね、こうルームメイトの友達が自分がいない時にも勝手に入ってこれちゃうわけで、
自分のものを結構持っていかれた、盗んだわけじゃなくて勝手に借りられちゃったりとか、服勝手に着られてたりとか、靴勝手に履かれてたりとかして、すっごく嫌だったんですけど、なんかそれもどうやって言っていいのかが分からなかったりっていう歯がゆい時を経てという感じではあったんですが、最終的にはきちんとはっきり Please don't do it って言ったり、あとびっくりしたのが、このもう Will you do me a favor? ってまさに聞かれて Sure って言ったら、恋人を今週末部屋に呼びたいから週末どっか違うとこ泊まってくれるって言われたんですよえってそれでびっくりして、I can't としか答えられなかったの覚えてますね。 Because this is my room too みたいな。そうそう、だから嫌なことは嫌ってはっきり言わないと、別にそう言ったから嫌われるっていうことを気にしないで、嫌な思いを本当にするのは自分なのでっていうことを覚えておいてください。言葉が出てこないのは分かるけれど、そういう時こそ日本人の先輩であったり英語の分かる人だったりにこう文作ってもらって、それを自分が覚えて言うと。それで怒る相手だったら、その人が相手が問題だし、そしたらもう部屋を変えてもらうだったりなんだったり、いろんなことは可能なので覚えておいてください。 No ということを恐れないでください。 Don't be afraid to say no. Okay? So that's it for today. 今日は Do me a favor. Favor を使ったフレーズを覚えてもらいました。すっごくよく出てくる日常会話の一つのフレーズなので、ぜひ使ってみてください。So once again, thank you very much for coming by. Thank you very much for watching. My name is Rainy and I will see you tomorrow. And don't forget to subscribe. チャンネル登録お願いします。それでは皆さん、また明日。バイ。